引用っていうのもものは引用だっていう気もしますよね怒らないんですね。でこの割り切りは何なんでしょうか。監督はやっぱかっこいいところとかすごいところそこですね、うん、あの映画は引用なんだからって言い切っちゃうところですよね。なんかね、もう二流三流のクリエイターほどね自分のオリジナリティっていうのを言いたがるんですけども、 あそこまで言っちゃうと、だって俺のフォロワーをいくらでも出てこいよみたいなもう態度に見えますよね、かっこいい、かっこいいですよね。自分のものをいくら引用されてもまだまだ引き出しがいっぱいあるから全然余裕なんでしょうね。そうですよね。で実際にあのウォシャウスキー兄弟はプロデューサーに企画通さなきゃいけないときはもうこの広角機動隊のテープそのまま持ってってこれを実写でやりますって言って企画を通した。じゃあ本当パクリじゃないですか堂々としてるこれはいいんですか実写ででもできたとこがすごいですよね。マトリックスプロデューサー的にもやれるものならやってみろって思ったのかもしれないですね。日本人としてはね、うん、でそれはもう日本の実写で本当はやってほしかったです。ここで次の問題に参りましょうか。はい、広角機動隊からの問題でございます。広角機動隊を見て感銘を受けた映画監督はウォシャウスキー兄弟だけではありません。この映画に惚れ込んだとある有名監督がお尻監督とそのスタッフを自分のスタッフとして雇いたいと。それは一体誰でしょうか。4択でございます。はい、こちらでございます。はい、ジョージ・ルーカス、スター・ウォーズを作ったあの方ですね。はい、2001年宇宙の旅を作ったキューブリックか、バットマンシリーズティム・バートンか、エイリアン2のジェームス・キャメロンか。どれもありえそう。ありえそうですね。ノーヒントでいきましょうか。そうですね、選択ですから、はい、お書きください。どうぞ。この問題正解された方に2ポップ差し上げます。いろいろなさあよろしいでしょうか。それではお出しください。どうぞ、はい、吉武さんはジェームズ・キャメロンだと、うん、かなりの大物プロデューサーで、タイタニックも、はい、キャメロンで、はい、あれ見た時のあの壮大なリアリティさがやっぱりあのこの押井監督の、あの映画のリアリティさ、まあ、プラススケールの大きさ通じるものがあるのではないかと、うん、なるほど、はい、でさやかちゃんはティム・バートンではないか、はいはい、ちょっとあのダークな世界が共通するところがあって、うんうん、依頼したんじゃないのかなと思ったんです、ね、青い空が出てこなさそうな映画を撮ってますからね、うん、ティム・バートンも、はい、そして深澤さんは吉武さんと同じく4番ジェームス・キャメロンだ。最もお金を使って映画を撮ってる気がするんですよね、俺の中で。そうですね、金に糸目をつけない。そういう意味では自分がやりたい、こうしたいと思ったことには糸目をつけず、うん、夜でも何でも人を引っ張ってくんじゃないかっていうなるほど、またもや2つに分かれましたが、正解は何なんでしょうか。 VTR どうぞ。緻密な構図、巧みな光と影の処理、奥行きのある映像、このアニメ作品には実写以上のリアリティを感じると絶賛した監督がいました。彼はこの作品のスタッフをぜひ雇いたいと声をかけました。スタッフとして日本の、その広角機動隊のアニメーターをね、雇いたいっていうね、そういう意を組んだ人間が来たんですよ。で50人欲しいんだっていうね、確か。広角機動隊に惚れ込みスタッフを丸ごとハリウッドに招きたいと望んだ監督とは、ターミネーター2、タイタニックなどで知られるジェームズ・キャメロン。彼の誘いに押井監督はこう答えます。確かにお話は何とかありましたけども、全部断りました。ハリウッドっていうのは基本的に監督が映画作る世界じゃないですから、相手に言えば弁護士と銀行家が映画作ってるんですよ。監督は雇われてるに過ぎないんです。編集権もないし、でそういうところで僕は自分の映画作れるなんてことはありえない。ハリウッドの巨匠キャメロンの誘いを断った惜しい監督、さすがです。ということで、吉武さんと深田さんに2ポップ差し上げます。ジェームズ・キャメロンだったというか、ね、すごいですね、なかなか言えないですよね。ジェームズ・キャメロンの俺付き人でもいいですよ呼んでくれたらね、うん、すごいお金くれそうだしいろんな世界見せてくれそうじゃないですか、
じゃあもう本当最後になりますけど、はい、これからご覧になる皆さんに、はい、このシリーズで、はい、もうここだけは見逃さないでと。あーパトレーバーはねやっぱりねセリフちゃんと聞いてほしいから静かな環境で見てほしい。なるほど。聞き逃すと大人のねセリフとかがやれない。あと登場人物が平気でね嘘を言うんですよ。で最後の方で明かされるんだけども、それは作者がね親切に明かしてくれないんですよ。分かる人には分かるだろうみたいなのでどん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 やっていくから、ちょっと集中して集中して見てほしいですね。ぜひ皆さんセリフにもご注目いただきたいと思います。はい、本日のスペシャルゲストは岡田斗司夫さんでした。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。さあここで途中経過を見てみたいと思います。はいはい、吉武さん好調ですね。5ポップ、はい、5ポップ、はいはい、そして佐賀ちゃんが1ポップ。そうです、頑張ってください、はい、そして笑顔福澤さん6ポップ。もしかしてすいませんなんかあってパーフェクトペースじゃないですか。ドキドキしちゃってということでいよいよ最後の問題です。はい、最後の問題こちらでございます。今から77年前ニューヨークからパリまでをプロペラ機で不眠不休のフライト、見事大西洋単独横断に成功したチャールズ・リンドバーグ、彼の自伝の映画化13日の月曜日ミッドナイト映画劇場、こちらでございます。翼よあれがパリの日だ。 There it is. There it is. 史上初の大西洋横断飛行に成功したリンドバーグの自伝を映画化した翼よあれがパリの日だ。1927年5月20日午前7時にニューヨークを飛び立ったリンドバーグ、この時まだ25歳の若さでした。映画では操縦席という狭く孤独な空間で33時間半にわたるスリリングなドラマが展開します。Come on, now climb out of this stuff before we get too heavy.監督は昼下がりのジョージ、アパートの鍵カシマスで知られる名将ビリー・ワイルダー。彼がこだわったのはリンドバーグと共に大西洋を渡った飛行機の再現。ワイルダーは制作費のおよそ4分の1 130万ドルをかけ飛行機を忠実に復元したのです。さてここで問題です。飛行機が飛び立って間もなくリンドバーグは機内に紛れ込んだ一匹のハエに気づきます。 Wow, where'd you come from? Now don't make any trouble. This airplane's going all the way to Paris. ハエを追い払おうとはしたもののそのままにしておいたリンドバーグ、実はこのハエ後で彼のピンチを救うのですが、そのピンチとは一体何だったのでしょうか。この映画監督のビリー・ワイルダーさんもともと脚本家であったりするんで、もうとにかくうまいんですよ。いろんなこう小道具がこう振りになってて、後であこう生きるんだみたいなのがあるんですけれども、あのハエも後に見事にピンチを救うんですね。どんなピンチをどうやって救ったのかというのが最後の問題なんですけれども、ハエが特殊な動きするって言ったらこれですよね。あハエのね特殊な動きとしてはね、はい、そうですね、まあ、じゃあせっかくですからヒント言いましょうか、はい、これは関係ないですね。マジで、マジで、はい、33時間不眠不休で、あれは出しておりました。ハエがね、ハエちゃんが救った、ね、はい、それではお書きください。どうぞ。最後の問題正解された方に4ポップ差し上げます。深澤さんパーフェクトのチャンスです。頑張ってください。そろそろでは見てみましょうか。それではお出しください。どうぞ。さあ深澤さん、ハエに名前をつけて友達になった、はい、暇じゃないですか。とにかく33時間でしょ、はい、しゃべりたいわけですよ。なるほど。プーンって飛んだらさ、どこ行くのみたいなってきたら元気って、なるほど、あ俺だけじゃないんだ生きてるのはと、生命に対するやはりこれはこう愛ですね。
非常にこの吉武さんらしい意見そうですねで、さやちゃんは寝そうになっててちょこちょこ起こしたなんか一番ちょっと危機な部分の時に、はい寝てて起こしてもらったとか、ああ例えばこうあもうぶつかる落ちるっていう時にもぞもぞもぞってでハッと起きて、もう危ない危ない、直したりとかする。なるほど。そうです。そして深澤さん、はい、鼻に入った。要はやっぱり33時間それこれですから、はい、眠いわけですよ。はいはいはい。ほんで自分がうとっとしてる時に、目が覚めるわけですよ。はいはいはい。目を覚ましてくれたと。はいさあ正解は何なんでしょう。ハエはどんなピンチを救ったんでしょうか。こちらご覧ください。リンドバーグの様子がどこか変です。一体どうしたのでしょうか。Only four hours gone and I'm exhausted. No, no, it's not four hours. It's 28 hours since I've had any sleep.Why did I let last night go to waste in that hotel room on Long Island? 実は前夜、興奮のあまり一睡もできなかったのです。そしてついに、睡魔に負けたリンドバーグ。あ、コートが落ちていく。とその時あのハエがリンドバーグの頬に。うるさいな。おっと、危ない。危機一髪、かろうじて墜落を免れました。正解は居眠りでした。ということで正解は居眠りを起こしてくれたということで、はい、文句なし吉野さやかちゃん正解を報告させてあげます。そしてこれはね鼻には入らなかったですけども4ポップ差し上げます。本当にいいですね。あ、よかったですすごいドキドキ。僕はねあの吉武さんのこの非常に吉武さんらしい愛を感じるこの、ご意見にも2ポップ差し上げたいと思います、はい、ありがたいな。さあ見てみましょうか、はい、田中さんが7ポップ7ポップ、うん、ゴールデンポッチョです。それから吉野さん、はいはい、最後巻き返したんですが、はい、一歩及ばず5ポップということでした、はい、そして深澤さん見事でございます。パーフェクトポッチョです。サービスしてくれたから。さあじゃあ皆さんどうぞ前の方に商品がございます。こっちから行きましょうか。まず吉田さんにゴールデンポップショーでーす、はい、すごい、かわいい。そしてさやかちゃんにはミニポップ差し上げます。ありがとうございます。お見事でございました。深澤さんパーフェクトポップショーでーす。すごい、おすごい。これキャラメルも入ってる。ちょっと待って、すごい色付き、うまいこれ色付き悔しいのは色付きだね。ということで、はい、一触即発というテーマでお送りしてまいりましたけども、うん、今日はちょっと吉武さんからすると見たことない映画を、はい、あのおしいさんはインタビューだけ読まさせてもらったことなんですけど、はい、実際にこうやって見るとすごすぎますね。そうですね、もうちょっとねこんだけ世界に影響を与えた人でいながら、うん、日本ではまだまだ知名度がそんな高くないという現実じゃないですか、はい、見たいですね。そうですね、ちょっとあのおしいさんの映画とかはちょっと難しいアニメなのかなと思ってたんですけど、うん、ああいう裏の裏のメッセージとかが込められてるって分かったら、ね、何回でも見て勉強したいなって思いました、うん、そして見事パーフェクトポップ賞深澤さんありがとうございます、ね、僕ね本当に勧められて見たんですけど、うん、その時も感動したんですけど、はい、なんか今日お話聞いてたらそういうことじゃなくていろんなフックとかいろんな隠れてるテーマとかあるんだなっていう、だからその人の程度に合った見方しかしてなかったなって思ったんでね大人になってもう一回見ればまたね、そういうことが、そうすると話し合った時にすごくいろんな話が出るかもしれないですね、一緒に見た人とね、僕はもうぜひ岡田さんと一緒に見たいと思いますそうですね、横でこういろいろうんちく言ってもらって解説があるとね、眠くなったらハエに起こしてもらいたいと思いますはい、まあ、でも本当に日本が誇るべきいいアニメの面白さ、この機会にね堪能していただければと思います、はい、今日は皆さん本当にどうもありがとうございました。次回は一体どんな映画との出会いが待っているでしょうか。映画ほど素敵なものはない。ありがとうございました。